可愛くしているから、大事にしてね。刀剣乱舞、始まります。じゃ、始めよっか。そうだ。初日の出は拝んだかいや、俺はジジイだからな。早起きしてしまったよ。 良い夢を見てください主様明けましておめでとう年始はその年すべてに関わる大事な時期だねその分私は家事祈祷で大忙しだ主よ 新年明けましておめでとうほら、お年玉だぞ遠慮せず受け取っておけ主様、年が明けましたね。新年か。それでわざわざ引っ張り出してきたのか。 新年早々願掛けかいあけましておめでとうございますせっかくですので法話をいたしましょうかどうして嫌そうな顔をするのですかあけましておめでとう これからの予定はどうする寝正月それとも出かけるかい主殿新年く明けましておめでとうございます今年も泣き狐をよろしくお願いいたします慎んで 新年のお喜びを申し上げるさて弟たちにお年玉を配ってこなくては明けましておめでとう今年も楽しいこといろいろあるといいね新年 けましておめでとうそろそろ挨拶回りに向かいますかおともはお任せください正月だからってだらけすぎはダメだぞ。 いや、俺はお年玉はいらねえよ。ガスるなって。あけましておめでとう今年こそでかくなるぜ餅を食べすぎると太るぞ。大丈夫か大将。 年末年始は何かと忙しいですよねテキパキと片付けていきましょうお正月は家で過ごすという人も多いですけど淑君はどうしますか新年明けましておめでとう 私もよろしく頼んばえ主さんお年玉ちょうだいみ、みんな歯ごいたとかカルタ取りしてますけど僕はちょっと向いてないかな 大将明けましておめでとう今年もよろしく頼むぜ大将明けましておめでとうこれから初詣でも行くかい俺思うんだ 今にも玄関を叩いて人妻がお年玉持ってきてくれないかなって金河新年うんお年玉そんな露骨な人気取りはしないぞ正月はいいな こたつでのんびり茶をすする暮らしは最高だろう。明けましておめでとう。なんだよ、にやにやして。お年玉で騒ぐほど子供じゃない。明けましておめでとう主さん、何して遊ぶ俺は、たこ揚げがいいな。 明けましておめでとうございます。トンボ切りが初脱ぎの邪魔をするのです何とか言ってくださいあけましておめでとうございますいえ羽目を外すのは村政の領分でしょうから自分はこのままで。 幸運は笑顔のあるところに来るんですよ、主様。今年も笑顔で過ごしていきましょうね。よし新年もド派手に行こうぜ締め飾り。名は。ふふ。 うん。僕もごちそうを作るの頑張ったよ新年おめでとうそら、お年玉だそれで美しいものを手に入れるといい明けましておめでとうじゃ

わわざわざ僕の相手なんかしてる場合ですかえこれは落とし玉僕はおめでたい日に水をさしちゃうから他の人のところに行きなよ。 歌手清光、正月休み入りまーす。ダメうーん。そろそろ初詣でも行くわかった。準備する。お正月だし、ゆっくりしたいよね。 おせちとか食べたお雑煮はうん。新年最初の歌はどうしようかな。やお新年くらいブレー礼ーでいこうぜなあ よう、新年くらい羽外してもいいだろう明けましておめでとう。<laughs> 先にドンちゃん始めちゅうぜよ。新年か。正月早々俺の相手とは、あんたも変わってるな。 新年か正月早々俺の相手をしてくれるとはありがたいな主殿じどの信念であるな残念ながらこれから山に登っても初日の出には間に合わぬな。 お正月だからって、不節制な生活は良くないですからね。新年明けましておめでとう。お参りは済ませたかな。まだなら一緒に行こうか。明けましておめでとう俺の今年度目標。 もっと交流の輪を広げることかな一年の計は元旦にあり、だな。あんたの目標は何だお年玉をもらいに来たのかなえ子供扱い いやだって僕、千年以上刀やってるんだよ。新年、明けましておめでとう。時に、兄者を見なかったか、今朝から見かけぬ、嫌な予感がするのだ。この空気。 うっとうしいな。正月だからって慣れ合う気はない。俺は一人でいい。あんたは正月気分の連中の相手をしてこい。新年明けましておめでとうございます。新年最初は何をいたしましょうか。 新年明けましておめでとう。正月だから、お父さんをちょっとくらいは。に。明けましておめでとう。主、お年玉くれよ。金が新年。ここには子らが多い。 お年玉の準備も大変ようんあなんだよ出番がないなら正月くらい俺もだらけるってさて おとそ気分の連中を驚かせてくるとするかね。君もやるかい歳が明けると、生まれ変わったような感覚を得ますね。おせちもいいけど、お酒もね。え、違う 金河新年。くれぐれも正月気分で飲みすぎたりするんじゃないぞ。二日酔いは辛いからな。明けましておめでとうさ日本語は正月早々酒飲んでる。トンボ切りはいつも通り。で、遊び相手は俺か 金河新年。正月の神事は俺に任せておけ。主様あれの準備はお済みですかほら、小さい子が欲しがるあれですよ。明けましておめでとうございます。晴れ着の着付け、 お一人でできますか明けましておめでとう僕はちゃんと新年の挨拶もできるんだ明けましておめでとうおやその手は何だいお年玉 新年、明けましておめでとうございます。年が明けたな。新たな年も、新たな記憶を作ろうか、主。明けましておめでとうにゃ。くっ。 今年こそは呪いを解いてみせる明けましておめでとううん、<laughs> 大和の言葉だと新鮮だな明けましておめでとう今年もいい年になるかな 明けめ、峠でも攻めに行っかん年が明けたな我も神事を行わねばな主様新年明けましておめでとうございます。 新年、明けましておめでとう。正月といえど、するべきことはいろいろあるね。ああ、年が明けたな。なんだよ。それ以外にあるか 明けましておめでとう。お正月くらいは畑も僕も休もうと思うよ。明けましておめでとう。気持ちも血液も入れ替えて新たな一年に挑むよ。新しき。 年の初めに隠しこそ千歳を兼ねて楽しきを詰め。新年明けましておめでとう我は衆生の幸いを祈るばかりよ無事 新年を迎えることができた。明けましておめでとうございます。今年も多くの季語と出会えるといいですね。